福岡県宮若市の塩川秀俊市長が一部のハラスメント言動について今日公の場で認めました。一方で辞職については否定した塩川市長、自らの口で語ったこととは。今朝8時過ぎに登庁した宮若市の塩川秀俊市長。公開での聞き取りが行われますけれども、はいはいはい、どういう気持ちで臨まれますか。もう真摯にね、しっかりと、はい、対応させていただきます。多くの職員に対するハラスメント言動が問題となっている塩川市長に対し、市議会の調査特別委員会、いわゆる百条委員会で聞き取りが行われるのです。これから百条委員会が開会するんですが、傍聴席には多くの市民の姿があります。深く礼をして議場へと入った塩川市長。市職員で作る労働組合が行ったアンケート結果などをもとに市長への尋問が始まりました。女性はダメなんだ、これだから女性は今日は化粧をしていないのか、政策部署に女性はいらないの発言は事実ですか。女性はダメなんだ、だから女性はということはないと思います。で、はい、この化粧をしていないのかということにつきましては、顔を見て、私は、言うことがあるというふうに自分で認識しております。警視庁来たら自分のスマホ見るんか。あ、すいません、済むか。去年4月、知人が経営する店を訪ねた際の公用車内での発言については、私が、市政、市民の意見を伺っておくことは公務員にとって重要かと思いまして、そういう場を作っておるときにそこに参加する状況が十分でなかったために、こういうすいませんで済むかというきついことを言いました。この言葉については非常に適切じゃなかったなというふうに思います。発言の事実を認め、反省の言葉を口にしました。一方で、職員は敵だと発言したという証言については、昨年の3月に市長に赴任しまして、非常に四面楚歌の厳しい状況でした。課長様が挨拶をしてくれる人もいないし、職員も情報を提供してくれない、そういう中での、気持ちの中では、こういうふうに私は思っておったと思いますので、こういう発言はどこかでした可能性はあると私は思っております。証人尋問では一部のハラスメント発言を認めた一方、記憶にない、わからないといった答弁も多く見られました。宮若市民はどう受け止めているのでしょうか。早くやめてもらいたいね。もうセクハラ自体も罰ですよ。あんまり騒動して、そんなにね、あんまり税金を使ってもらいたくないんですよね。せやからね、もう円満に解決したらいいな。百条委員会での尋問を終えた市長は、こういうふうに職員が思ってあるのかということはもう重々、分かりましたので、今後私がしっかりそれに答えていく、改めていくということはもう課題だと思っております。辞職してくれっていう声があったと思いますが、はいはい、その点についてはどのようにお考えですか。それよりはお感じになることはもうですね、大事と、それでいいと思います。関係を持った職員の方にはきちっと謝っていくということは大事と思っています。では私の課題にしっかり取り組んでいきます。辞任については否定した塩川市長。去年12月から自費で4回のハラスメント研修を受け、自らのハラスメントを認識できているといいます。百条委員会では今後、被害を受けた職員に尋問するかなどを含め、調査の方法を検討するとしています。明日、宮若市議会では塩川市長に対する不信任決議案が提出され採決される見通しです。はい。